今あんたにこうしてほしいって説明する時間が1時間2時間あるんだったら多分その人怒んないですよ。でも今5分しかその人時間ないんですよ。要するに怒る理由は忙しいから。そうですね。詰め込みすぎ。こんにちは。こんにちは。今日のテーマは怒らないで生きるコツ。怒らないで生きるコツ。ママ、怒らないでってよく言われるんですよ。最近はだいぶ私怒らないで生きるのが3年半ぐらい怒らないで生きられたんで、美咲に怒り出してからもなるべく怒らなかったから、怒った時のストレス半端なくて、なんかもうおかしくなってる。わかんない。で、怒り始めた時のストレスがすごかったから、なんで今怒ってるんだろう、自分がなんで怒ってるのかっていうのに一瞬気づくと、スーって怒りも収まっていくというか、でそのコントロールはできるようになってたんだけど、最近また怒り始めて、もうこの辺でもう止めて自分で考えないと、一泊置いて自分の気持ちを確認しないとこのまま行っちゃうよって分かってるのに突っ走って、もうその怒りがもうマックスになってる時とかはもう考えたくもないんですよ。でも怒らない方法分かってるのに突っ走っちゃうから、そうなっちゃった時はどうしたらいい？怒らない方分かってるな。だから一泊置いて自分でやると、冷静になるとスッて消えていくっていうのにコツは掴んだのよ。じゃあ一泊置くってことね。そう怒らないで生きるためにコツは。だったんだけど、そこをもう置かないでいっちゃうともう雪だるまみたいになっちゃうのよ。もうでも一泊置くってのが、そのまんまその通りじゃないですか。なんで怒るんだろうね。大体寂しいか悲しいか、分かってくれないとか助けてくれないとか。怒る人っていうのは怒った結果何か解決するって思ってるから怒ってるんじゃないの？自分の思い通りにしたいとかもありますよね。そうだよね。自分の思い通りにしよう。なんか過去こうやって自分の周りでよくこの人怒ってたなって思い返すと、多分大体自分の思った通りに物事が進まなくて、それを自分の思った通りに進めようとするために怒ってるような気がしますね。でなんで怒るかっていうと、短期的にはそれで思った通りに進むんですよね。怒ってるからうるさいからやっとけやみたいな。そう、とりあえずやっとけやとか、とりあえずびっくりしたからやっとけや。でも多分2回目はその怒りに多分同じ人はもう耐性がついてるので、また怒ってるや。最初ほど反応は良くないですね。で、だんだんもうその効果なくなっていく。いつものことだ怒ってるな。みたいな感じなので、長期的には怒っても効果ないですよね。で、怒らないで生きるコツ。いや、だから自分はもう完全に疑問なんだけど、そもそもなんで怒るんだろう。長期的に効果がないって分かってるんですか、そもそも。そういう人たちは。長期的に効果がないって分かってれば、怒ることをやめるっていう選択の方がずっと論理的なのに、それでもそういう選択をしないじゃないですか。その人たちは、そうやって怒ることに効果がないって分かっていてやっているのか、それとも怒ることは効果があるって信じてやってるのかって言ったらどっちですか？後者なんじゃないですか。信じてやってるんだ。わかんない。そういう人もいるだろうなと思うね。だから怒らないで生きるコツの一つは、一泊置くっていうのもそうだけど、一泊置くで効果があるのは多分、怒らない方が最終的に効果的だということを知ってる人の手段ですよね。だから多分それ以前の人は多分、怒らない方が自分の望んだものは長期的に見た時に手に入るんだよって多分理解することじゃないかなと思うんですけど。でもなんていうか、あくまでも長期的な時に効果がないっていうだけで、短期的には効果が多分あると思いますよね。例えば誰かが目の前にいて、上から物が起こってくる。おい、どけ！危ない！危ない！どけ！もうそこでいちいち説得してたら、いや、こういう理由で今上から秒速何秒で物が起こってきて、このまま行くとあなたは致命的な打撃を受ける可能性がありますとか言ってる必要はないので。そうですね。なのでやっぱり怒るのも使い分けかなと思うので、それを理解することじゃないですね。怒ることが、いいことだって思ってもないんですよ。思ってもないのになんで怒るの？だからそこでジレンマになるわけですよ。だからこれもう心理に言っちゃいますけど、怒る理由は今言ったように短期的には効果があるんですよ。怒る。なので短期的に結果を出したいんですよ。短期的に今あんたにこうしてほしいって説明する時間が1時間2時間あるんだったら多分その人怒んないですよ。でも今5分しかその人時間ないんですよ。要するに怒る理由は忙しいから。そうですね。詰め込みすぎ。で、これが一つ。で、もう一つは同じようになぜ怒るかって短期的に効果出したいんですよ。体力がない。だからなんでこの忙しいと体力ない。似たようなもんですけどね。体力があれば忙しくても
割となんとかなります。その人のパワーでなんとかできるので。でも多分、時間がない、体力がない。なので怒らないできるコツは、体力つける。そうですね。時間がない、余裕を持って行動するですね。それはその人に合った余裕の持ち方ですよね。別にもうフルマックスでママ働いてて、3人ぐらい子供いても、怒らないママもすぐそばにいるし。名前出しちゃうと、じゃあ友達のママがそうなの？そう。なんでだと思う？じゃあそれで。一番上のお姉ちゃんが大きいかなとも思うけど。お姉ちゃんの存在が。でもまあそれを聞いて思ったのが、だから怒らないコツは、他の人は変えられないと理解することかな。変えられるのは自分だけって理解してれば、何か思い通りがいかないときに、その人を違う方向に変えようとするのではなくて、自分が何をするかを考える。この人がいつもミスをするんであれば、ミスをしないフローを考えようとか、この人がいつも言うことを聞かないんであれば、彼がモチベーションを湧く方法を考えようとか、やっぱり自分の行動に向くので、なのでこういうふうに向けるのも、やっぱり自分に体力があればこそ、自分に時間があればこそだと思うので、結構密接についてくるかなと思います。わかりました。じゃあ、そんなとこ。いや、もうそれ以外なくないなんかある？いや、もうすごいシンプルで分かりやすくて、逆にいいと思う。時間がないの、体力がないんだよ。時間がない、体力がない。変えられるのは自分だけ。怒りは長期的には効果がない。短期的にしか効果がない。でもそんなもんで。感情的に動くんであれば一泊置く。もうそうすべてじゃん。すべて、もうすごいシンプルで分かりやすいから、もうそれ以上話す必要ない。はい。そういうことで。ということで、皆さんからのなんか怒りのエピソードがあれば、こんなケースどうするんだみたいなのがあったら、全然言ってください。チャンネル登録、いいねお願いします。バイバイ。バイバイ。じゃあ、怒りのサムネイルをお願いします。